これはカセルダの、クレイジーリトルスイングオーバードライブです。またギターは SSH のフェンダー型のギターと、メサブギーロンスターのアンプで音を出します。ドライオンはこれはリアのハンバッカーです。ではオンです。ちなみにこれはそうですね、トーンカット、あ、カットですね、広域をカットする感じです。で、このピンは今フラットの状態に行くようになってます。で、リアをシングルに変えてみます。結構歪みますよね。ではトーンを出して、最後までやるとここら辺はちょっと使いづらいですよね。フロントシングルしてみます。ハードロックな感じや。感じですか。もうちょっとゲインは上がります。ちょっとファジーっぽくなりますね。ファジーっぽいですが、ディストーションっぽい感じもします。というか、これはよく歪むって感じですね。それで、この状態でフラットからローの方にスイッチを変えます。より歪みますね。こちら本当に平らな音ですね。こちらちょっとブーストさせてブライトをつけたって感じです。
歪み量も減ります。